皆さんこんにちは。財務家の親父すがれ、親父の八田金也です。はい、すがれの八田宗志です。本日もよろしくお願いします。さあ本日はですね、ルビンガのコブについて特集していきます。はい、親父さん、本日のご紹介は、はい、ルビンガのコブ。ルビンガのコブ、コブって感じ。そうね。コブ、モク、モク、モク。コブ、モク。コブ、モクがね。モク、モク、モク、モクっていう。ね。ほー。ブビンガのコブって、よく取れるもんなんですか？あんまり見ない。あ、そうですか。うん。そう。じゃあ、まあまあ珍しいというか。うん。そうですね。ほー。コブはやっぱり引くと一様にこういう感じになるんですね。うん、うん、そうだね。へえー。ブツブツとちょっとバーザイみたいな、うんうん、ブドウ木のようなね、うんうんうん、そうですね。でも面白いですね、そこチヂミ木みたいなのも入ってますね。ん、ああ、この辺り ね、そうだね。そこだけなんか負荷がかかってたのかな、うん、そう、ここもね。あ、本当だ、うん、おお、ちょっとこう見るとクジャク目みたいな。あ、本当、ね、すごいな。なかなか面白い。面白いですね。ここトゲ トゲだし。あ、本当、トゲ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 痛いよこれ。おお、あ、外側ってこういう風になってんだ。うん、だから引くとね、丸くブツブツの。あ、はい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 。あ、トゲトゲのところがこういうコブ木、うんうん、こういうやつね。あ、こういうの。なるほど。へえ。いや、それにしてもやっぱりブビンガ赤ですっごいインパクトですね。そうだね。ねえ、うん、